はいどうも、精霊チャレンジをね30分以内にクリアできたんで、今回は、軽い解説とね、その様子を実況していきたいと思います。実況自体はね後付けになっちゃうんで、前回とね、前回上げた動画とほぼ一緒になっちゃうと思うんだけど、やっていきましょう。1階層目、今回はね火があんまりなかったんで、とりあえず火を呼び込もうっていう感じですかね。で、ここはね、5-3 だけじゃ足りないんで、なるだけコンボをしていくと。ちなみにクリアしたのはね、6月19日とかかな。土曜日とか、日曜日とかにクリアしたんで、実際ね、もう、どうやってクリアしたかっていうのは、ちょっと忘れちゃったるんで、新鮮な気持ちでね、見ていこうかなと。で、今回はね、前回と違ってここで水が出てきたということで、もしかしたらマグニートを撃つかもしれないね。で、盤面に今回火が多いんで、水が出てこなければ、5-3 で 50% 削れるんだけど、水が出てきちゃうと、結構ね、がっつりコンボ組まないと、危険な状態に陥るといった感じですね。さあ、マグニート打たないよったら多分回復を残した感じですかね。で、50% いきましたと。で、998なんで、ここで両端を倒さないと、どっちみち危ないですね。こんだけ回復が分割できそうであれば、耐えれるかもしれないですけどね。火が1個足りない。どっかで呼び込まないと危険ですね、これは。おっと、火を呼び込まない。火を呼び込まずに落ち込んで助けられていく。いや、実際今降ってこなければ負けてましたね、完全に。いや、危ない危ないと。いった感じで、ダメージが1万9000くらいだったので、回復さえできれば耐えられるかなって感じですね。おっと、回復はせず、火の3分割で倒しに行くと。これも攻めてますね。今回タイムアタックってことでね、どんだけグダっていいのかっていうのがいまいちわかんなかったんで、多分、ゴリ押し気味の立ち回りになってるかなと、思います。で、今回はここで水を引かずにね、いい闇を引いたってことで、安全にマグニート打っていくと。で、今回も火ドロップが5個しかないんで、落としというかね、目覚めに託してる感じですね。目覚めていくと。結構もう目覚めゲーですからね、これは。ここで5-3分割の3ターンで倒せれば、アイビスカスは溜まるかなってところだったんですけど、多分ね、半分いってると思い込んでるんで、一旦変なことをしたって感じですね。で、ここでも全体打ちをしないで、完全に勘違いしてますね、これは。完全に1ターン目で半分いったと思い込んで、ここで、あれって感じですね。一発はね、受けれるんで、ここで倒していきたいって感じですね。運が良かったのは火っていうのが運が良かったね。火がドロップを作ってくれるんで。回復はしっかりしていきたいと。ここまで5-3あれば大体半分削れると思うんで。OK。さあ次。こいつは、何色が出てきてもいいんですけど。光と水？水って出てくるのかな？水なんて存在しないかもしれないけど。さあ、ここは、とりあえず回復に専念するって感じですね。ここも敵の攻撃は一発受けれるんで、とりあえず受けれるだけの HP は保っておこうっていう作戦ですね、多分。で、全開していくと。
で変身できますと。ここで軽減率が上がってさらに余裕ができますよと。で多分ここは 3-3 で殴って、もしかしたら目覚めで半分いっちゃうかもしれないかなってぐらいかな。おっと、目覚めない、目覚めないので倒せませんと。で食らっても3万しか食らわないんで、ここはまた安全に回復をしていきたいですね。でちょうどルーレットが終わったタイミングでまた新しいルーレットを作られると。まあこれはね、前回でも解説したんですけど、次の階層でね、回復ドロップ呼び込みたいんで、ここで L 字とかね、マグニートは使いませんって感じですね。そう、解説に関してはね、多分前回の方がね、このなんだろう、真剣にやってたから前回の方が役に立つかも。今回も単純にクリアしましたよっていう報告になるかな。うん。で、ここで運悪く水が出てくるだろう。何気に怖いのがね、ここ水なんで、一旦雨で相手の HP を半分削れるかっていうところが課題かなと思いますね。なんで、一応回復は二分割したいなって気持ちがありますね。L 字もしっかり組んでいくと。エンハンスかけて普通に倒しに行きましょうって感じですね。大体3分割すれば倒せるんでね、この辺はいい感じですね。立ち回りとしては全然何の問題もなく順調にって感じですね。ぶっちくもね、ロザリンが進化してこの辺まで来てしまえばほぼほぼボスには到達できるって感じだよね。で、ルーレット邪魔なんで外して、ここは無難に十字を組んでいってほしいですね。前回ここでね、十字失敗して、クライミングバリバリ降ってきてたんでね、ここは頑張ってほしいですね。マグニート使ってるんで指がね、確か20何秒とかあるから、操作時間はかなり余裕があると思います。で、火を呼び込みたい。オッケー、ギリギリ呼び込みましたね。で、ここはまあ前回見たと思うんだけど、だいたい3分割できれば倒せますよって感じですね。火力的には特に問題なしと。で、この子がね、まあぼちぼち硬いんで、無効貫通で丁寧にやっていきたいですね。敵の火力はそんな高くないっていう解説はしたと思うんだけど、まあ、ちょっとタイムロスではあるかな、ここは。短パンでできそうですね。丁寧に組んでいって左下の無効貫通が組めてないのに気づいていくと。実際ね、やってる時ってなかなか気づきにくいんだよね。最後の最後にやべ組めてないってなることが多いんで、で過剰なほど落ち込んが降ってくるけど抜けていくと。スーパーできましたね。今ね、全然関係ないんだけど、朝8時で、ちょっと仕事の前に撮ってるんですけど、眠いですね。いや、これは全然関係ないんだけど、うん。さあ、まあ、高校で普通に分割して、ちょっと火を温存していくといった感じですね。
結局ね、ノーチェラスも出なかったんで、本当はノーチェラスが出ればね、ノーチェラス編成でも、テクダンの方行ってみようかなっていう風にね、考えてはいたんだけど、ノーチェラス手に入んなかったんで、結局、ここを周回するときはもうロザリになるかなと思います。んで、出ました。リベンジ戦ですね。前回かなり長考してね、10コンボ失敗したんで、まあ、この30分チャレンジはどうかっていうところは、また一つ見どころかもしれないですね。で、動画を上げた通知にいいねをしてもらうと、ありがたいですね。動画はね、上がったらツイッターに通知されるんで、まあ、良ければツイッターフォローしてください。問題は次ですね。あ、ここで無難に削っていって、パズル教室と。ただ今回はね、タイムアタックなんでね、あんまり調光はできないかなっていう感じで。組みやすい盤面がね、来てくれたら嬉しいんですけど。さあ、どうなる？パズル教室ですよ。改めて見てもね、前回よりは組みやすいかなって感じ。さあ、ちょっとどうしようって考えてますね。これ、調光すんのもあれだな、つって。さあ、走り出しました。走り出しましたけど、この感じじゃダメダメですね。盤面7コンボ、落ち込ん0で遅延を食らっていくと。リベンジならず。そして雲も食らっていくと。実際9コンボすればいいみたいなんだけどね。いやー難しいですね、パズル。でもここはもう割り切ってますね。というのも、まあ、前回ね、パズル教室失敗してクリアできたっていう事例があったんで、まあ失敗してもええやろっていうね。気持ち的には楽でしたって感じですね。で突破していくと。この子はね、純粋に硬いんで、まあ、気をつけていきたいですね。これも全然関係ない話なんだけど、水曜日にね、ちょっと新しいマイクを買ったんで、今週の水曜日届くんですけど、もしかしたらもうちょい音質がね、良くなるかもしれません。そのね、コメントについても、ちょっと書いてほしいので、音質良くなったら、コメントしていただけると助かります。もし逆に悪くなってたらね、気づくレベルで悪くなってたら元に戻そうかなと思うんで、今回はね、USB 端子っていうのかなのマイクを買ったんで、まあ、これが、吉と出るか凶と出るかって感じですね。で、今 YouTube にコメントをしてもらって通知が飛んできましたと。なんか Amazon ですごい安くなっててというかなんかその、なんつうの、セールみたいなのがさ、6月22、21でやってて、そこの中にあったマイクを買ったって感じなんですけど、あ、マイクが変わったらね、概要欄にマイクが変わりましたっていう風に書いておくんで、ま、参考にしてみてくださいって感じですね。どんぐらい変わるのかっていうのは結構見物で、そういう話をしているうちにせっせと、無効貫通を組んで突破していくと。落ち込んいいね。突破していきますと。で、前回ね、確かここでゴザミョンを打ってて、その回復のやつをなんか、弾いたらここで痛い目を見たっていうのを確か学んでね。あえて打たなかったって感じですね、今のは。多分前回よりも立ち回り的にはね、結構最適化されてるんだよね、このパーティー。今思い返してみると、
緑のアルバート以外は勝てねえんじゃねえかなっていう感じではあるんだよね。うん、出てくる敵によっては急所を打たないでとかね、いうパターンも全然ありえるんで、やってみなきゃわかんないけど、多分ね、なんとなくの感じだと緑が出ない限り負けてたんじゃないかなって思いますね。さあ、で、ここでね、ちょっと、前回の動画と、見てる人はね、わかるかもしれないんだけど、前回ここでね、ラクシュミを打って軽減を張ってるんですよね。軽減を張ったことによって、前回は次の攻撃を耐えれたと、嬉しがってたんですけど、実際これどうなんですかね、っていうところですよね。今回は軽減を張れないと。激ヤバですよね。ここになって初めて気づくっていう。え、これ耐えられんのってね。HP が減った状態でどうなんだっていうところなんですけど、多分ルドラ以外を120にしてるんですよね、レベルを。その恩恵を今ここで受け入れるかどうかっていうところですね。とりあえず攻撃するしかねえと。暗闇は外しつつ、耐えることを祈って、暗闇の目覚めを取っていきますと。で、効かなくてダメージが2万9000と耐えましたって感じですね。これはマジでね、ラッキーだった、本当に。ここでもうちょい火力が高かったらやばかった。うん、で、ここで、今2万9000だろっつって、回復足りんのかっていう問題ね。第2の指令、回復なさすぎ問題。ここは、もうコンボを組んでね、回復力上げていきたいところなんですけど、このパズル力と、緑分割した方が良さげですけど、繋がってしまうと。さあ、回復力は、回復力が2万9000。ギリギリ。ギリギリ耐えました。危ない危ないって感じですね。で、怖すぎるんでもう軽減打ちますと。いや、こいつは危険すぎるってことでね。いや、多分ね、光軽減とか振った方がいいですね。ここで死んだらマジもったいないんで。まあ、何かと今回は、運がすごい弱ったって感じかな。まあ、回復は分割2コンボで。軽減を張ったんでもう大丈夫でしょうって感じですね。多分こいつ行動は単性なんでね、次ルーレット打ってくるんで、まあ、攻撃はないんですけどって話ですね。多分やってる当時はね、これ半分削ったらカウントに入ると思ってるんですよね。ただよくよくね、ちょっと日が経って分かってみたっていうのがあれなんだよね。こいつは行動は単性だったってことって。全然、ろれつが死んでんだけど、言いたいことが言えないけどね。なんすか、万全の、ここで残ってくれたのはね、結構嬉しかったね。ここでスキルためをしていきますと。まあ、運よくラクシュミが溜まればいいかな、くらいに思ってますね。で、時間の方が残り600秒ということで、10分ですか？かなり余裕があるって感じですかね。コンボもしっかり踏んでいくと。で、火はちょっと残しつつ、最終戦に臨んでいくと。ここで前回同様アルバートが出てくると。いやーマジでね、前回の動画で見比べてほしいんだけど、ほぼ一緒なのよ敵が。いや、めちゃめちゃ運が良かった。初クリアの後にね、初挑戦なんですけど、この30分チャレンジがまさかのね、1回目でクリアできるとは思ってなかったね。相当運が良かった。クリアできた当時の立ち回り、
のまんまでいけたっていうのはね、本当に、ラッキーでしかなかったね。まあ、引きがだいぶ経ってね、いろんなパーティーでクリア報告っていうのはあるんで、まあ、攻略に長けたね。実況者さんというか、動画を見れば、内容とかもいろいろあると思うんでね。だいぶクリア率上がってると思うんだけど。さあ、欠陥ありのパーティーでね。まあいいことやっていくと。暗闇もしっかりと対策していくと。で、ここでね、ギリギリまたギリギリこのね、黄色に入るか入らないかくらいで削ってしまうっていう。これは全然学んでないですね。で、このアルバートなんか発狂があるっていうのもね、最近知りましたね。5% 以下で発狂ってことなんで、ここ削りすぎは注意ですね。丁寧に組んでいく。ゴリゴリで全力で組んでますね。もうほぼ勝ちを確信してます、この時は。で、落ち込んで火が来るけど、いい感じ。もう一回同じことができれば勝ちって感じですね。で、ここで、ロザリン打って、ちょっと火少ないかなーって、思って、ここでルドラを打つ、プレイングミス。さっきよりも火を減らしていくスタイルね。前回もやったと思うんだよね。スキル打ちの順番ミスっちゃうでね。もうこれしょうがねえからルーレットから火出すしかねえっていうことで。ここはもう見どころですね。頑張ってほしいところ。毎回そのスキル打つ順番間違えて。ロザリの火消すんだよな、これ。もう一個火欲しいところ。今4分割できればさすがに火力的には問題ないですって感じですね。なんかルーレットを待って回復の L 字にしたかったのかと思いきや、下の火に揃えていくと。少しでも火力を上げたい。そんな精神でギリギリ突破していくと。スクショも完璧ですね。うますぎる報酬。報酬はうますぎ。前回とは比べ物にならんくらいうまいっていうね。さ、何分でクリアできたのかっていうとこなんですけど。22分。いや、結構早いんじゃないかな。ってことで、以上になります。まあ、多分、しばらくの間ね、こういった長時間の動画っていうのは上がらないと思うんですけど。また上がった時にはね、見ていただけると幸いです。ということで、お疲れちゃん、バイナラ。